はい、どうも皆さんこんにちは、パセイオです。今日はですね、3000万円最速でファイヤーというテーマでお話ししていきたいと思います。さて皆さん、この動画をご覧いただいているということは、ファイヤー憧れるけどハードル高すぎて無理だよ、こんな風に思ってる方が多いんじゃないでしょうか。確かに一般にファイヤーって1億円くらいの大金を貯めることが目安とされているので、これはかなりハードルが高いですよね。そこでこの動画ではそんな疑問にお答えすべく、実際にそんな一般の目安とされている1億円より少ない金額でファイヤーした私が、1億円なくてもファイヤーはできるのか、例えば3000万円でファイヤーできるのかということについて解説していきたいと思います。この動画をご覧いただくことで、ファイヤーのハードルの高さに諦めかけていた人も、もう少しファイヤーを身近に感じられたり、自分に合ったファイヤーの形を見つけるためのヒントになると思いますので、ぜひ最後までご覧ください。ということで、こちらが本日の目次になります。まず一般的なファイヤーは1億円という話をして、次に1億円は無理でも3000万円なら貯められるというお話、そして最後に資産3000万円でサイドファイヤーだったりコーストファイヤーという順でやっていきたいと思います。それでは今日も元気にパセイオのファイヤー教室やっていきましょう。はじめましての方、私は東大卒の会計士で、もともと総合商社に勤めていましたが、今は退職して好きなことを暮らすセミリタイア、サイドファイヤーと呼ばれるような生活を送っています。30歳で資産5000万円を築くことができたんですが、そんな方法を皆さんに共有するべく、このチャンネルではファイヤー、投資、税金の情報を発信しておりますので、そういったことに興味があればぜひチャンネル登録お願いします。またツイッターでもファイヤー生活のリアルな様子を発信しているので、よければそちらもフォローお願いします。それではやっていきましょう。では最初に資産3000万での最速ファイヤーを見る前にですね、まず一般的なファイヤーを見ていきたいと思います。ファイヤーという言葉、皆さんご存知ですかね。最近流行りの言葉ですし、このチャンネル名にもなっているので、この動画をご覧の方はご存知の方も多いとは思いますが、これはファイナンシャルインディペンデンスリタイアアーリーという英語の頭文字を取った造語ですね。日本語にすると経済的に自立して早期退職しようという考え方であり、ライフスタイルのことですね。ではどうすればファイヤーできるのかというと、これは貯めたお金を投資に回していくことで、生活費以上の資産収入を得られれば働かずとも生きていけるよねっていうことですね。では投資によって資産からどれぐらいの割合で収入が得られるのかというと、こちら 4% ルールというものがあります。これはアメリカの賢い人たちが研究した結果、株式などで資産運用した場合、元の運用額の 4% に相当する金額であれば、毎年それを売却して取り崩し続けたとしても、長い間元の資産を枯渇させることなく維持できる可能性が高いよというものですね。実際、過去の株価っていうのは、長期的には経済成長に合わせて平均して年率 7% ほどで上昇してきているので、それより低い 4% の取り崩しであれば、確かに十分元本を維持できるイメージが湧きますよね。これが 4% ルールですね。じゃあこの 4% ルールに従うとファイヤーするにはどれぐらいの資産が必要なのかというと、それが一般に1億円って言われているんですよね。というのも1億円あるとその 4% は400万円なので、毎年安定的に400万円の資産収入が期待できるんですよね。で、400万円を12ヶ月で割ると33万円なので、確かにこれくらい毎月収入があれば、まあ住んでる地域や家族構成にもよりますが、働かなくても十分生きてはいけそうですよね。こういうこともあって、ファイヤーの一つの目安として1億円っていうふうに言われてるんですね。ただ、こう聞くと、理屈は分かったけど1億円は無理だよ。結局ファイヤーなんて自分には無理なのかな？結局自分は定年までサラリーマンなのかな？とほとんどの方が思ってしまいますよね。そこで次の章からそのハードルを少し下げられないかということで、いよいよ今日の本題、最速ファイヤーの話に入っていきたいと思います。ということで、この動画ではハードルをぐぐぐっと下げてみて、1億円ではなく3000万円でファイヤーできないか、これを考えてみたいと思います。なぜ3000万円にしたかというと、こちらですね、ご覧になった方多いかもしれませんが、野村総合研究所が実施したマーケットの分類という調査では、日本の各世帯を保有している金融資産ごとに、上から超富裕層、富裕層、準富裕層、アッパーマス層、
そしてマス層の5つに分類をしていて、資産3000万円というのがこちら一番下のマス層と、その次のアッパーマス層を分ける一番最初の壁になるんですよね。なのでこの3000万円というのはマス層の方が資産形成を始める際に最初に意識するような目標になるんですよね。とはいえ3000万円もまだまだハードル高そうだけどと思う方もいるかもしれませんので、資産形成シミュレーションをしてみたいと思います。その結果がこちらでして、例えば毎月10万円貯金できれば、そしてそれを投資によって過去平均と同様に年率 7% で運用できれば、3000万円っていうのは約15年で到達できる水準ではあるんですよね。資産形成初心者の方にとっては、いきなり月10万円投資って言われてもそんなにお金ないよって思われるかもしれませんが、ファイヤーを目指したいと頑張って取り組めばですね、一般的な人であっても、ボーナスがあるならその使い道を見直したり、副業で稼ぐ力を鍛えたり、家賃や保険やスマホ代など固定費の見直しなどの節約によって月10万円の投資、これはなんとか可能な水準なんですよね。なので今日の動画でファイヤーを目指してみたいと思ったら、ぜひ月10万円の投資、まずここから取り組んでみてください。そうすればもしあなたがまだ20代なら、3000万円というのは30代のうちに到達も可能な水準ではあるんですよね。ということで、この動画ではマス層から脱却できるちょうどいいラインであり、そして一般的な人でも15年ほどで目指せる水準、そんな3000万円という数字を使って、次の章から、では3000万円貯まったとして、それでファイヤーしたらどうなるか解説していきたいと思います。ということで、資産3000万円でファイヤーした場合のシミュレーションがこちらでして、最初に見た通り、ファイヤー後に安定的に見込める資産収入としては 4% ルールというものがあるので、それに従って考えると、資産3000万円の場合、3000万円の 4% なので、年間120万円の資産収入が期待できることになりますね。これは月にならすと毎月10万円ですね。確かにこれだけで暮らせっていうのは結構厳しい人が多いと思いますが、とはいえ何もしなくても勝手に入ってくる不労所得が月10万円ある、そういうふうに思うと結構大きいですよね。月10万円も不労所得があれば、フルタイムのサラリーマンのように必死に働かなくても、例えば週3のアルバイトをしたりして、もう10万円、軽めの労働で稼いでしまえば、毎月20万円のお金が入ることになるので、こうなれば十分暮らしていけそうですよね。確かに本来のファイヤーっていうのは、退職して働かずに暮らしていくというものなので、これじゃあまだまだ働いてるじゃん、ファイヤーじゃないじゃんっていう感じかもしれないですが、完全ファイヤーの域に到達するためには、1億円貯まるまでまだ何十年もずっとサラリーマンとして働き続けないといけないことを考えると、週3のアルバイトみたいな軽い労働だけで暮らせちゃうよというのは選択肢として考えてみてもいいライフスタイルですよね。実際これはご存知の方も多いと思いますが、サイドファイヤーと呼ばれるファイヤーの一スタイルで、これは生活の一部は資産収入で賄いつつ、足りない部分は軽めの労働収入で補うというスタイルですね。サイドファイヤーはこのように労働収入を組み合わせるので、達成までのハードルが低いんですよね。もちろん完全退職はできないんですが、それでもフルタイムで働かなくてよいので、例えばとにかく今のサラリーマンとしての生活がしんどいなって人には、このサイドファイヤーによって人生の満足度上げられるんじゃないかなって思います。ということで、3000万円だと完全ファイヤーは厳しくても、こういうサイドファイヤーというスタイルまで含めて考えれば、3000万でもファイヤー十分可能そうですよね。とはいえ、資産3000万だと安定的に見込める資産収入は月10万円か、これだとまだまだ不安だなと感じる方もいますよね。それでも今のフルタイムのサラリーマンからは早く脱出したいなと思っている方、そんな方に最後、次の章でまた別のファイヤーの形式をご紹介したいと思います。それがこちら、コーストファイヤーというものですね。先ほどのサイドファイヤーはかなり知名度がありますが、このコーストファイヤーはまだご存じない方も多いのではないでしょうか。個人的にはこれ結構気に入っていて、自分もこのファイヤーの形結構近いのかなって思っています。ではこのコーストファイヤーって何かっていうと、まずは最初のシミュレーションの通り、10年ちょっとでなんとか3000万円の資産を作ってしまいます。一度3000万ほどのまとまった資産を築いてしまった後は、
フルタイムのサラリーマンから退職してしまって、アルバイトや派遣や個人事業など軽めの労働にシフトします。そしてそれ以降は資産の追加投資はしないんだけど、代わりに取り崩しもせずに、生活費はそういった軽めの労働から労働収入で賄いつつ、元本はそのまま運用し続けるっていうことですね。なので先ほどのサイドファイヤーは週3だけアルバイトをして月10万円稼げばよかったんですが、今回コーストファイヤーとなると月20万生活費がかかるんであれば、月20万円だけ労働収入で稼ぐ必要があるってことですね。なので例えばアルバイトを掛け持ちしたり、アルバイトに加えてちょっとした個人事業をしたり、あるいは夫婦2人でアルバイトをする、そんなイメージですかね。で、そう聞くと、え、何それ、それじゃあファイヤーっていうよりただのフリーターじゃんって思う方もいるかもしれませんが、微妙にフリーターと違うんですよね。というのもフリーターって軽めの労働で暮らしていて自由でいいなって思う反面、もちろん人にはよりますが、貯金がなくて不安定なこともありますよね。そこがこのコーストファイヤーがフリーターと違うところで、コーストファイヤーの人は、ねえねえ君、フリーターみたいな生活してるけど子供の教育費とか老後費用とか大丈夫って聞かれても、うん大丈夫だよ、もう種銭は準備完了していて、あとは勝手に太らせているところだから、それまでは自分たちが今食える分だけ稼げばいいのさ、なんて言えるんですよね。パッと見遊んでるだけなのに実は内面めっちゃ真面目みたいな感じですかね。なんかこう聞くとコーストファイヤー良さそうですよね。ちなみにこのコーストファイヤーのコースト、どういう意味か気になっている人もいると思うので少しお話をすると、ね、ゴールドコーストなんていう言葉から連想されるように、コーストっていう言葉は海岸っていう意味で一般に使われる英単語ですが、他にもですね、実は惰性で進むっていう意味もあるんですよね。つまり一旦資産をガーッと作ってしまって、あとは入金せず運用でなんとなく惰性で太らせていくっていうイメージですかね。なかなかいいネーミングですよね。これがコーストファイヤーですね。では皆さん気になる本当に3000万で大丈夫なのか、このシミュレーションをお見せして終わりたいと思います。その結果がこちらでして、もうすでに3000万ある状態ということなので、今回それを初期投資として入力しています。そしてその後は生活費分は軽い労働で稼ぐので、取り崩しはしないんだけど、逆に生活費以上にも稼がないので追加投資も一切しないということで、毎月の積立額はゼロにしています。そう、これは毎月の積立ゼロですよ。この状態であとはただただ元本を年率 7% で運用し続けるという前提で入力すると、なんと10年で倍の6000万円、そして20年はさらに倍の 1.2 億円まで資産が入金なく勝手に太っていくんですよね。すごいですよね。ね、資産が入金なく10年で倍々になっていくっていうのは夢がありますよね。で、今夢があるって言ったんですが、実はこれ過去の平均的なリターン 7% という現実的な数字での選定なので驚きの結果ですよね。なのでコーストファイヤーというのはパッと見は自転車操業のフリーターと同じように見えて、実はその裏でものすごい雪だるまが膨らんでいる感じなんですよね。もちろん雪だるまが育ちきるには10年20年かかりますが、その間はもうこれ以上貯金しなくていいわけで、文字通り気楽に日々食う分だけ稼げばいいという自転車操業で過ごしていればいいので、かなりゆとりのある人生って感じですよね。とはいえ結局労働してたらファイヤーじゃなくないって思われる方もいるかもしれませんので、最後にコーストファイヤーの位置づけを整理してみたいと思います。初めの資産形成期っていうのは生活費以上に将来のために貯金をしないと、とフルタイムで必死に働いているような、そんな状態ですよね。そしてある程度の種銭が作れたら、もうフルタイムの仕事は退職してしまって軽めの労働で済ませる状態がコーストファイヤーですよね。そしてその間も今見た通り資産はすごい勢いで増えていくので、いつかその軽めの労働さえも不要になるタイミングが来るわけで、そうなれば完全ファイヤーに移行もできるんですよね。つまりコーストファイヤーというのはそのスタイル自体がもう十分気楽で楽しいステージではあるものの、しかもその後はしばらくしたら何の努力もなく完全ファイヤーに移行できる、そんな移行期間でもある状態っていうのがコーストファイヤーなんですよね。はい、どうですかね。もしね、初めに話したようなファイヤーのためには1億円が必要ですと、そういった内容しか知らないと
ファイヤーなんてさっさと諦めて、もし今の仕事が嫌いだとしても、今の生活や将来のことを考えてサラリーマンを続けていたかもしれませんが、こういうコーストファイヤーというものを知ると、3000万さえ貯められれば大きく人生を変えられると思えて、頑張ってみよう、そんな風に思えるんじゃないでしょうかね。実際、我が家ももともとは1億円でのファイヤーを目指していたんですが、その半分の5000万の段階で私は退職していて、今は個人事業で生活費を稼ぎながら資産を太らせているような状況ですね。サラリーマン時代にはできなかったような新しい経験を若いうちからできるので、個人的にはこのコーストファイヤーとってもおすすめですね。では最後にまとめです。本日こちらの4つに分けてお話をしていきました。まずはじめに、一般的なファイヤーは1億円ということで、4% ルールによれば完全ファイヤーの目安は1億円なんですけど、この目標が遠すぎますよねというお話。そして2番目が、1億円は無理でも3000万円なら貯められるよということで、実際シミュレーションによって月10万円の入金を15年続ければ3000万円は作れるよっていうのを見てきました。そして3つ目、資産3000万でサイドファイヤーということで、ね、3000万でも資産収入っていうのは月10万円は得られるんですよね。なので、あと足りない分だけ軽い労働で稼ぐっていうのも立派なファイヤーだから、もうちょっと気楽に考えようよという話。そして最後が本題でしたね。資産3000万でコーストファイヤーということで、ね、3000万円、これは入金しなくても放っておくと10年で倍々になっていくんですよね。なので3000万円貯めてしまえば、もうあとは軽めの労働にシフトして生活費だけ稼ぐという気楽な生活を送っていれば、それだけでも十分最高ですし、そして気づけば完全ファイヤーにもなっていくっていう感じなんですよね。なのでファイヤーって聞くと最初から完全ファイヤーを目指さなきゃって考える方もいるかもしれませんが、別にそんなことはなくって、少しずつダウンシフトしながら自分の理想の形にちょっとずつ持っていく、そんな風に気楽に考えていただいてもいいんじゃないかなという風に思います。はい、ということでどうでしたかね。この動画でファイヤーを身近に感じてもらえたり、あるいは自分に合ったファイヤーを探すヒントにしてもらえたりしたらとっても嬉しいです。はい、本日の内容は以上になります。本日もご視聴ありがとうございました。これからも資産形成お役立ち情報を発信していきますので、パセイを応援してるよという方は、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。ではまた。